全国障害年金パートナーズの動画。こんにちは、障害年金コンサルタントの宮里です。2017年5月12日の日経新聞電子版に、うつ病で病気休暇を取った会社員の半数近くが職場復帰後5年以内にうつ病が再発し再度病休を取っていたことが分かったという記事がありました。これは厚生労働省の研究班の調査により分かったそうです。うつ病で休職した人の半数が5年以内に再度休職するという実態は私も肌で実感していることですので、すごく納得できます。というのも、私たち全国障害年金パートナーズはうつ病による障害年金専門の社労士事務所なのですが、私たちに障害年金を依頼する人の多くが複数回の休職を経験していたからです。何度も会社を休職しているか、退職して働くこともできない状態が長く続いている、そんな人からの依頼が多いのです。それだけうつ病というのは再発のリスクが高い病気なのです。しかし、日本の企業では休職が終わったらこれまでと同じ仕事が待っています。仕事が原因でうつ病になったのに、また同じ仕事環境に戻るのです。それではうつ病が再発するリスクが高いのも当然ですよね。特に過重労働やパワハラ、セクハラといったことが原因でうつ病になった場合、その原因が解決されないまま職場復帰するのは危険です。短時間勤務からスタートする、精神的負担となる人間から遠ざけるといった配慮が必要です。そうした配慮をしても、うつ病再発のリスクはゼロにはなりません。こういったうつ病の難しさを世の中全体で理解できるようになってほしいものです。新聞やテレビでうつ病の特集が組まれるうちは、まだまだうつ病が理解されていないと判断できますね。なぜなら、本当に日本中の人がうつ病を理解していたら、当たり前のことすぎて記事やニュースにならないからです。人々に認識されていない、理解されていないからこそ、新聞やニュースなどでうつ病が特集されるのです。私も日々うつ病や障害年金に関する情報発信をしていますが、こんな誰でも知っていることを今さら言うなと言われるほど、うつ病が正しく理解されることを願うばかりです。うつ病で経済的不安を感じている人は、魔法の靴とうつ病になったティラノサウルスという動画をご覧ください。あなたの不安解消につながるはずです。また、あなたのうつ病で障害年金を受け取れるか、私たちが無料で判定しますので、画面右上のリンク先からお申し込みください。